ジェイ社長のマイキーが着てるやつ。そうそう、そのなんかレプリカっていうか。あ、はい、そうなんだ、はい、旧車好きが集まるラーメン屋さんっていう。それでちょっと今日お邪魔したんですけど。そうなんです。おはようございます。どうぞ。うまいのその先へいらっしゃいってことで本日もやってまいりましたけども、はい、今日はですね、西日暮里でございます、はい、こちら今日はラーメン好きもバイク好きも見ていただける動画になってると思うんだけど、はい、今日はなぜかっていうと、あの東京リベンジャーズのね、はい、あのマイキーさん、はい、マイキーさんが乗ってるあのバイクっていうのは実はモデルがあるんですよ皆さん、うん、そのモデルになったバイクっていうのはどっから来てるかっていうと、こちらこちらバンバン旧車二輪専門店バンバンさん、こちらバンバンさんの社長さんが乗っているバイクをベースにあの漫画が描かれているとぐらい有名なお店なんですね、こちら。そうですね、はい、はい、うん、実はそうそう、で実はこちらの社長、馬場社長っていうんですけども、はい、馬場社長は、私の地元の後輩でございます、はい、そして、つまり数の同級生ということになって、中学から一緒ですね。そうですね、はい、はい、そういう感じなんですけれども、でその馬場社長が今日は来て何をしてくれるかっていうと、はい、ただ俺らのチャンネルでバイクを紹介しても全く意味がないじゃん、ま、なんじゃそりゃと、なんじゃそりゃ、はい、なんじゃそりゃ。だから実はこのバンバンのお客様っていうのはやっぱその旧車好きの方が多いわけですね、はい、でも旧車好きの方っていうのは意外とラーメン好きが多いんですよ。そうなんです、はい、そうなんです。ということは旧車好きのお客様が普段、はい、旧車に乗ってどこにラーメンを食べに行くのか、はい、おすすめのラーメンはどこなのかっていうことを、はい、今日はお話しいただけるということで。なるほど。で実はこのバンバンさんの、下にあの載せておきますけど、インスタとかツイッターでアンケート取ってくれたの、はい、どこのラーメンが好きですかっていう。でアンケートを取ってくれて、うん、その結果の店に今日は馬場社長と我々2人で、はい、行ってみようということになっておりますんで。車？バイク？いや、ババ社長はバイクで行くって。なるほど、うん、ババ社長っていうのやめよう。ババはババちゃんはババは、はい、そう、ババにバイク乗ってもらって、はい、一緒にアンケート結果で1位になったラーメン屋さんに食べに行ってみる、はいはい、なるほど、うん、ですね、実はですね、うん、自分もあのオートバイ大好きです。そうだよね、はい、うん、すっげえ細かい話なんですけど、うん、細かい話、はい、はいはい、どうぞ。ババちゃんのところはですね、はいはい、ホンダの CB250T とか、はいはいはい、あのいわゆるホーク2だったり、はい、バブって言われてるようなオートバイを、はいはい、メインに扱っているお店で、私もホンダは好きなんですけど、はい、私は CBX っていうオートバイが好きで、はい、ずっと CBX 乗ってきて1台自分も持ってるんですね。でメンテナンスだったり何かがあった時は全部ババちゃんのところ持ってきてお願いしますとともに工具とか借りて自分も自分でチキチキやすよ。でも ババはもうこの前言ってたけどバブ以外は受けないって言ってたよ。あ、なるほど。もう専門店、もうバブ専門で行きます僕はって言ってた。でもだからファンが多いんですよ。いや本当だよ ねやっぱね、男はみんな乗り物が好きだからね。そうなんですよね、ロマンだねこれは、はい、このお店に入った瞬間のこの、うん、ガソリンと油の匂いってんですか。ああ、なるほど。ちょっとラーメン屋さんに近い部分あるかもしれないね。確かに、うん、そうですね。油の匂い。そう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 。あ、コーマが来た。来ましたよ。スタッフの子が。あ、どうす。おはよう。コーマ、世界チャンピオン。何の世界チャンピオンなんだっけ。日本チャンピオンです。あ、ごめん、日本チャンピオン、ごめん、ちょっと恥かかした日本チャンピオンね、はい、ボクシングの、はい、そうそう、すごいんですよ、はい、で、馬場のもう一番弟子みたいな感じでね、はいはい、ずっと番頭さんで頑張ってるコーマです、はい、今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。うっすうっす。じゃあ、あとはババを待とう。はい、ババを待とう。もう来ると思います。あ、わかりました。はい、これ あれじゃないの、これあの劉社長のちょっと違うんですけどすごいね。これは法律的に大丈夫なの、これ乗っても。これはですね、うん、サーキットとかで乗る仕様ってことですね。もう公道では乗れないバイクなんだ。公道は多分ダメだと思いますね。ダメだよねこれは、はい、ね、コーマ、これ、はい、これがマイキーが着てるやつ。そうそう、それのなんかレプリカっていうか。あ、はい、そうなんだ、はい、すごいねへえ。あ、来た。おはようございます。おはようございます。ごめんね、ババチッス。おはよう、ありがとうございます。今日すいません。今日わざわざさ、アンケートまでお客様から取っていただいた馬場社長です。バンバン、よろしくお願いします。今日はね、はい、そのアンケートの結果に基づいてあのラーメン屋さんに連れてってくれるってことだから、それもバイクで。
行きます。行こう。でもその前にちょっといろいろバイクのイロハを、はい、まずは自己紹介、うん、あ自己紹介行こう、自己紹介行こう、そうですね、お店の紹介をちょっと、うん、あそうしよう、はい、いただいてから、うん、はいはい、はい、じゃあよろしくお願いします、うん、旧車二輪専門店のバンバンのババです、よろしくお願いします。それ彼とはちょっと同級生で、はい、で先輩です。一生先輩っていうね、そうです、はい、扱ってるオートバイとかも紹介しながらの方が、うん、多分、うん、なかなかね見れないよね、これよだれものがな、これ見せてもらっちゃっていいの？どうぞどうぞ。じゃあまず早速マイキーから紹介していただきましょうか。そうですね、マイキーから、はいはいはい、カズ、はい、これがね、はい、僕の普段乗ってるバイクです。はい、あこれ普段乗ってんの？普段乗ってます。はぁ、それ毎日じゃないですけど、はいはいはい、ちょこちょこ乗ってます。めっちゃ綺麗やんこれ。そうなんです。でもこう見えて40年前のバイクなんです。へぇ、そうなんですよ、40年前、はい、40年前のバイクです。すごいねこれ、これキラキラやんこれ。全部バラバラにしてでフレームから、うん、あの車の塗装するようなあの工場にいちいち出して、で綺麗な塗装してもらって、で足回りはまたこういうホイールとかはあの昔のバイクなんで、うん、現行新しいバイクの足回りに変えて、うん、でハンドルもこう全て変えて。変態だね。変態です。ハンドルも全部あのパイプから作ってるんですよ。パイプって何の？要この丸いパイプを買ってきて切って溶接して自分で。自分で？そうですよ。そうなんです。変態だねもう。このマフラーとかはオリジナルなんですけど、うん、うちのブランドのやつ。神風。はい。これはどこで買えるの？これうちで買えます。あ、買えるんだ。うちがはい、これブランドとしてやってる。あ、自分とこのブランドで。はい、このサイドのこういうのフィンカバーとか。はあ。マーシャルのヘッドライトとか、このフロントのもそうだし、これもそうですね、これも。そう、すっげー。これはね、車用のやつです。車用のミラーをつけてます。自分で？そうです、そうです。ちなみにこれは売り物じゃない？これは、うん、これと同じものを作って売ってます。作って売ってる？これレプリカ。これ同じ？同じ形に。ちなみに聞きたいね、それは。何ですか？金額ですか？金額はね、今で360万ぐらい。360万、はい、バイクで？そうですよ。そうですよ。何言ってるんですか？あ、ごめんなさい。バイク愛が強いから。バイでも1000円、まあ、1000円ぐらい。1000円ですか？ラーメンで。バカ野郎。あ、そういう感じになっちゃうね。そういう感じになっちゃうのね。そうなんですよ。じゃあこれを売るとしたらいくら？いや、これはね、ちょっとね、うん、あれなんでちょっと売れないんですよ。売れない？はい。売るとしたらいくら？売るとしたらどれぐらいなんですかね。600万か700万ぐらいであれば同じもの作れると思います。いや、そういうことを聞いてないこれを売るとしたらいいか。いや、あれだから要はもう一台全く同じものを作る。あ、全く同じものを作るとしたら、ちょっとね、こう金かけちゃったんです。なるほど。じゃあもうこれは売れないってことだね。もうこれはもうババの愛が詰まってる。そうです。じゃあもう息子に引き継いで。そうですね。あ、いいね。代々ババ家で継承していくと、はい、いいね、すごいね。でこれババのお店はこのバブ、はい、専門店、専門、はい、なんだけど、このバブのちょっと魅力を聞きたいわけよ。そうですね。なぜそのバブ専門店にしてそのバブにハマってったのかって、はいはい、そのバブの魅力はどこにあるのか。自分がバイクやる前からずっと乗ってたんですよ、このバイク。はいはいはい、はい、でそれでまあ、うん、その当時からバイクやる前からバイクをずっと自分でいじってた、メンテナンスしてたんで、うん、まあずっといじれるん で、うん、でそれでまあ専門店で始めたっていうのは、まあ、乗ってたのがきっかけですよね。その当時はね、安かったんですよ、めちゃくちゃ。彼が乗ってた CBX なんか当時から高くて、まあ金持ちしか乗れないわけです。嫌なやつなのよ。金持ちしか乗れないわけです。親の金に物言わしてね高いバイク買うっていう。乗れないんですよ。なるほど、はい、あ、さっきこいつ、はい、僕は CBX 乗ってたって言ってたの、はいはい、あれ自慢なんだ、ちょっとした。 CBX は今は改造してなくても500万とかする。今でも高いです、 CBX。 その当時でもやっぱ、うん、このホークってやつが30万とかで買えた時でさえ、うん、CBX100 万超えてましたから。嫌なやつだね、こいつ。さっき散々言ってたもんね、僕は CBX でしたとか言って。私は CBX っていうオートバイが好きで、はい、ずっと CBX 乗ってきて、1台自分も持ってるんですね。おうほうほう。もうブランドですか、当時から。これはちょっとあれなの、これから音を後で聞かせてもらったりも。はい、もしあったらじゃあこれでちょっと行きますか、うん、じゃあこれでね、はい、リベンジャーズの選ばれたなんか裏話というか。あー、そうですね、聞きたいよ、それ聞きたい。あれね、あそこにね、和久井先生のサインが書いてあるんですけど。あ、本当だ。たまたま自分の知り合いから連絡来て、うん、新宿スマンの先生が、まあ、新しくなんか漫画を描きたいって言って、うんうん、内容聞いたら暴走族が、うん、まあ、タイムリープしてっていう感じだったんで、うん、まあまあじゃあ一度お会いしてっていう感じで会って、うん、
で話してるうちに、うん、なんかこのバイク自体がまあ40年も前のバイクなのに足回りが現代のものをつけてるっていうところになんか先生が共感してくれて、うん、じゃあこれをちょっとそのまんま登場させてほしいって言って、うん、でそのまんまもうやってもらってます。でアニメが決定した時もアニメのバイクの音入れもこのバイクでやってます。はあ、すごいね。聖地巡礼でよく若い女の子とか来ますよ。ここに？ここに、はい。で、どうすんの？それなんかこう写真撮って帰る。あ、これの。はい。マイキーのちっちゃい人形持ってきてこうなんか乗っけてなんか写真とか撮って。ババの写真は全然ないです。あ、ない。ないんだ。全然なんもない。それ子はないんだね。そこはないんです。でもやっぱ日本でも、うん、多分ホーク専門って言ったら多分ババちゃんのところぐらいじゃない？多分。一番引っかかる。日本で。だから日本で一番です、うん。絶対。あ、そう。うん、これは俺の後輩すごいね。先輩が教えたんでしたっけ？ってこと。まあね、結構若い頃はババにいろいろ商売を教えたからね。でもね、実はね、皆さん、俺より独立が早かったの、ババは。何歳の時独立したっけ？僕24ですね。そうなのよ。早かったのよ、ババは。まだ向こうのね、そうです、そうです。あの、通り沿いのね、表通りで。ここ裏通りの店なんだけど。2号店？ 2 号店なのね。あっちが1号店。そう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 。いや、それしかできなかったんで。いや、またその謙遜する道路がね。さすがだね。じゃあということで、はい、ババにちょっとそのアンケート、お客様アンケートで1位になったラーメン屋さんに連れてっていただこうと、はいはい、いうことで行ってみたいと思います。行きましょう。行きましょう。ということで到着しましたけど、はい、ここですね。でで薩摩湖平和島店でございます。ここがババのところのバンバンのお客様が、そうですね、アンケート取ったの。アンケート取って、しかも全国でした。全国ですげえ。これが1位の旧車好きが集まるラーメン屋さん1位。はい、これなんでここが選ばれたと思う？なんか僕も今日初めて来たんですよ、うん、まあ多分来た味もそうなんでしょうけど、うん、味以外にやっぱバイク乗りって、うん、このまずバイクを止められる場所。なるほどね。止められる場所、うん、はいはいはい、はい、あとじゃあ早速行ってみよう、はい、すごい人通りだね。はい、どうぞ。お願いします。僕が普通のラーメン、普通のラーメンって。 OK、 じゃあ俺味噌ラーメン。じゃあ自分がネギラーメン。ネギラーメン、いいね、はい、じゃあそれで行こうか。あ、見て、これ嬉しいよ。水じゃないよ、麦茶だ。麦茶です。麦茶嬉しいね。注文いいでしょうか？はい、かかります。ラーメン、味噌ラーメン、ネギラーメンでお願いします。はい、かしました。お願いします。はい、ラーメンです。ネギラーメン。はい、店長、店長、ここって旧車のバンバンってお店があるんですよ。旧車のバンバン、はい、でそこがあのバブっていうバイクが今日本で一番売ってる会社なんですよ、はいはい、でそこでアンケート取ったんですよ、はい、そしたらここが一番だったんですよ。旧車好きが集まるラーメン屋さんっていう。それでちょっと今日お邪魔したんですけど。そうなんですか。旧車でいらっしゃる方って結構いらっしゃいます？いっぱいいます、ね、あ、やっぱそうなんだ。湾岸で千葉から来る方とか、はい、なるほど。僕もバイク好きで一緒にお話したい。あ、そうなんですか。だからだ。一応あの旧車好きが集まる、はい、ラーメン屋さんバンバン調べで1位になりましたんで、はい、嬉しいです。おめでとうございます。ありがとうございます。じゃあいただきます。ありがとうございます。食べてください。どうぞ。なんか濃厚でさ、力強さがあるわ。これ味噌美味しいね。めっちゃ濃厚で美味しい。なんだろう、この味噌のちょっと甘さもあるし、いいねこれ。で多分これ麺屋さんが境製麺なんだけど、この境製麺さんの麺もめちゃめちゃあって、スープ持ち上げる。ネギラーメンどう？ラーショとは違う、普通の、うん、白髪ネギ、味付けない白髪ネギ、麺にしっかり絡んで食感もあるし、ネギの香りもあるし、やっぱいいですね。ネギのいいところが出てます。出てる。見てこのチャーシュー、めっちゃでかい。これ原価合うのかな、こんなにチャーシュー乗せて。確かにチャーシューなかなかグラムついてますね、これ、うん、あ、チャーシューもうまい。柔らかいですね、うん、炊きたてですね、チャーシュー、うん、チャーシューだけ お持ち帰りできます。あ、本当だ、チャーシュー持ち帰りしているだろうね、これね。うん、当番かわいそうだから
交番にチャーシューのお土産をしてあげようか。あ、胡椒合いそうだな。胡椒合いますね。胡椒合うな、これ。あとで豆板醤を入れたい。いいね、胡椒合うわ。で、わかめが嬉しいっすね。あの、元からうまいけど、さらにこう引き締まって、うん、旨味が相乗効果的になんかこう増すって感じだね。素晴らしいですね。これ白味噌かな、味噌すげえうまい。高い製麺さんの麺ってさ、麺にさ、小麦がさ、詰まってる感じするじゃん。密度が高いっていうか、小麦のみっちりしててうまいよね、これ、麺が。で、またさ、店長さんの接客が素晴らしくない？はい、どうも、ありがとうございます。やっぱラーメン屋って体育会系なんですか？体育会系ですよ。バイク業者さんも違うの？なんか今は違いますよね。なんていうの、この味例えるなら馬場社長の奥さんみたいなねマイルドってことですか？マイルドな、はい、ものすごくマイルドな方なんで奥様が、はい、またさ、馬場の奥さんがいい人なのよ。だけど俺は思うけど、あのバンバンの成功は半分は馬場にあるけど、俺半分は奥さんだと思うよ。そうですね。いや、もっとだな。もっとですね。もっとだな、はい、7割8割よ、はい、奥さんで馬場に3割。そうですね。だって最初一緒にやってましたもんね。そうだよね、奥さんと結婚する前ね。え、資本金全部出してもらってそれ言っていいの俺あえて言わなかったんだけど今そこまでは。いや、そこはいいんじゃない。いいよね、いいんだね、すごい。そういう女性がいいよね。そうですね。お金出してくれるっていう度胸ありますよね。度胸ある、うん、この男にかけようってことだもんね。僕の才能に惚れたんじゃないですか。バカ野郎お前仕方ないから、もうこいつどうにかしてやんなきゃいけないってでもさ、自分の男を男にしようっていう、そういう気持ちだよね。そうですね。うちのやっぱ奥さんもそうだもん。その気持ちだよね、やっぱりね。なるほど。ありがたいよね。ありがたいですね。いやー、うまかった。あっという間でした、ね、あっという間だね。止まらず何も考えずに食べられるラーメンっていいね。なんか考えさせないじゃん、もう。考えさせないですね。ね、素晴らしい、うん。で、この帰ろうかなと思うけど、もう一口食べてしまう。間違いない。あと引きますね、スープも。うん。これがやっぱ引きのあるラーメンってやつだよね。ごちそうさまでした。すみません、お世話になりました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ごちそうさまです。ありがとうございました。やっぱね、薩摩子さんって40年ぐらいの歴史があるラーメン屋さんなんだけど、本当何も考えずにこう食べれるって今でも、それってすごいよね。古いんだけど新しいみたいな。やっぱりこれだけ長く続いてるっていうのはっていうには訳があるね。じゃあいいラーメン屋さん紹介してもらったね。はい、あ、これ、ババちゃんのところのスタッフの方に、うん、お土産をちょっとご迷惑おかけしちゃってるからね、はい、チャーシューをいいね、コーマに、あの日本チャンピオンのボクサーの箱入りっすよ。箱入りだよ。ほら、あ、すごい嬉しいじゃん。ちょっとだけ開けちゃう。はい。おお、あ、タレもついてる。え、これ嬉しいかも。ちゃんとしてるね。すごいすごい、これはね、いいね。ツーリングで来て家族にお土産買って帰ると素晴らしい。さあ、ということで、本日はですね、旧車専門店のバンバンさんのお客様に、旧車で行きやすいラーメン屋さんで1位に選ばれました、はいはい、薩摩湖平和島店さんに来てみました、はい、ということで、うまいのその先へ、ありがとうございました。